学生活は簡単なものじゃない。6年目の僕が言うのは間違いないですね。そうね、楽しいことばかりではないです。そうだね。まず6年で終わるかわからない。留年は怖い。6年生の先輩でも特に怖いよね。僕らからしたら1年生の方が怖いけどね。世代が怖い怖い。学校の先生でもやっぱ一番怖いよね。もう一番怖いのはやっぱ狭間の虫が一番怖いよね。違うもんね。怖いよね。でもやっぱ地震も怖いしね。怖いね。爆弾も怖いよね。爆弾がやっぱ一番怖いかな。虫からやんないから爆弾だけど、じゃあみんなで爆弾怖いって言いましょうか。爆弾怖い？爆弾怖い？やっぱ